今テコンドーのね、始めたきっかけをお聞きしましたけれども、実際その数年後ですね、シドニーオリンピックの日本代表選手として、行かれたわけですけれども、その時代表選手に選ばれた時のお気持ちはどうでした？嬉しくてしょうがなかったですか？もう選ばれるのが、世界選考と、アジア選考、世界選考で4位以内か、アジア選考で2位以内やったら、じゃあもうその前にだってアジア選手権でものすごく銀メダル銅メダル取られてますもんね。そうですね。でそれを取らないといけなかったんですよ、選考会で、でそのすぐ前に怪我してしまって。どこの怪我したんですか？前十字の前十字靭帯部分断裂、部分断裂で。でもよかったですね、また部分断裂でね。手術しなかったんですか？手術だから、その世界選考はもう出れなかったんだけど、そのアジア選考出るとしたら手術したらリハビリで6ヶ月かかるって言われて、でもうしょうがなく手術しないでテーピングで出たんですよ。ああそうなんですか、はい、僕も治療する側ですけど、膝ね、後十字靭帯とかいろいろありますけど、前十字靭帯が一番治療的には難しいって言われてるんですよね。ですからそういう中でアジア選手権戦ってシドニーですか、そこまでたどり着くっていうのは痛かったでしょ？多少どころか、痛いっていうか、もうすごいこのガクってなるのがもう膝外れそうで怖くて、安定しないんですよね。そうなんですよ、特に横の動きがね、でそれでもうずっと練習できないまんま、だから練習しないでフィリピン行ったんですよ、その時の精神状態というか、それがすごく勉強になりました。で結局その2位通過、2位になれて、で出場権もらって、だからそっからその練習は裏切らないとか言うでしょ、でも練習できなかったじゃないですか、で自信っていうのは練習したらつくっていうのも嘘やし、だって自信つけない練習せんかったら自信ないんかっていう話でしょ、だからねすっごい勉強になりました、練習せずに、でももうその余計なこと考えずに、この人からインドネシアの人に買ったんですけど、この人からポイント取ってポイント取られないっていう、もうそれだけですよね、私が練習したとか、この人が必死で練習してたとか、もう何にも関係なく、ただ、その時に自分が持ってる全部を出して、出したりそのせんかったりしながら、この人からポイントを取る、この人からポイントを取られないっていう、もうそのでもうね、飛行機にフィリピンに行く飛行機に乗った時からすっごいもう不安、練習してない不安が来るけど、でも何のためにこの飛行機乗ったんかって言ったら、そこで出場権取るためじゃないですか、っていうのをもうなんかもう1秒1秒がその戦いみたいな気持ちので、トーナメントがすっごい良くて、だからもうその時はなんか逆にもう本当に逃されへんっていうので、ものすごいこう緊張感みたいなのがそのトーナメントが出てきた時にあって、でまあもう一人トライした女の子、代表の子と一緒に行ってたから、でその自分がそのお風呂の中だけがプライベートなところじゃないですか、でそこでもう、バスタオルの中に顔パッてやって、あーんでもう先にすっごいもう泣くというか、もうその不安を
ガーってこうやってもうダーってしてして、なんかすっきりしてで、やっぱり何のためにここに来たんかってあるじゃないですか、うん、そしたらもう1ミリでもその勝つために、勝つっていうか出場権取るためにっていうのをもうすっごいして、で実際にコートに立って、でも一生懸命やって、うん、でまあ運も味方してくれて、そして2位になることができました、うん、それで決定したんですね、はい、代表ね、はい、でシドニーに行かれた時にはもう、はい、どちらかというと当たって砕けろですか、それとももうここまで来たんだから逆にメダル取ってやろうという気持ちで、もうそんなん関係なく、うん、私試合は全部もう全部勝とうと思ってるんですよ、うんうんうん、だから関係ない、そのオープン大会やろうが日本国内の大会やろうが、うん、世界の大会やろうが、うん、だって勝つため の、 うんうん、試合じゃないですか、うん、負けるための試合ってないでしょ、うん、だからまあ何が目的かって言ったら金メダルなんですよ、うん、もうその全部の試合で、せやからシドニーの時もその、まあ、当然そこで取るって思ってましたし、でもうずっとどの試合もそうでした。っていうことはもう全試合もう勝つつもりで、はい、当たり前ですよ、だってすごいね当たり前ですよ、だってそんなのこの試合は勝たんでええみたいなないじゃないですか、うん、だって勝とうと思うのがしか勝てないと思うんですよ。それね、なんで僕がびっくりしたかというとね、逆に今の子たちに治療来るでしょ、はい、まあ、いろんなスポーツ選手が来るじゃないですか、で若い子にそういう話をしてもねピンとこない。負けようと思って試合して、うん、負けようと思ってるんじゃないんだろうけど、うん、そこまで勝ちたいっていう意欲がないのか、もうそういう環境に育ってきたのかね、そういうスポーツやからしょうがないじゃないですか、うん、相手よりポイントと、うん、取るのが取る技術を、ね、うん、そういう人とね、はい、久しぶりに出会えたんで